泣くな、ジョン。いいか、確かに、お前の親父さん、宇宙冒険家、ロバート・クルーガーは偉大だった。だがな、わしが見てえのは、そんな親父さんを超える、新たなる伝説、宇宙冒険家、ジョン・クルーガーだ。お前さんの、ここには、そんな親父さんを超える未知なる可能性がたくさん眠ってる。だがな、この可能性を開花させるには、てめえで道を切り開いて、てめえで舵を取っていかなきゃいけない。だからこそ、こっから先の冒険に、わしみたいな老いぼれはもう必要ない。ジョン、短い間だったが、お前の親代わりができて、楽しかった。